最後まで見てくれてありがとうございます。中津実です。光を通して風になびくカーテンができました。布はジョーゼットプリーツ仕様です。ジョーゼットは向こう側が透けて光を通し軽く薄いものが多いです。プリーツ仕様にしたのは布幅が増えるので風になびきやすいと考えました。参考になった方はグッドボタンを押してくれたら嬉しいです。次回動画もよろしくお願いします。